すまんが源氏さん、頼みます。はい、お任せください。お酒はなるべく与えないように。あれは常習性が強すぎる。源氏はまだか。何者が源氏を阻んでいるというのか。源氏はどこだ。源氏を呼べ。さあ、ここはお任せください。すみませんな。親方様、源氏でございます。源氏か。何故私をこれほどに待たすのか。そこには誰もおるまいな。はい、私だけでございます。源氏、いつものやつを頼む。私は忙しい。はい。
すまん。友よ、もったいないお言葉です。私とお前の中に儀礼はいらぬ。飲め友よ。いただきます。お前が作るのを真似ているのだが、どうにも同じ味が出ぬ。お前が作る方がうまい。ありがとうございます。親方様のご指導に賜物です。互いに老いたな。年を数えることも忘れてすでに久しい。今日まで過ごすことをお許しいただけたのに、すべて親方様のおかげでございます。今日まで本当によく私に仕えてくれた。息子たちは誰もが私を変人呼ばわりした。大勢いた使用人も皆私を恐れてやめていった。お前だけが今でも私に仕えてくれる。もったいないお言葉です。私の余命もそう長くはあるまい。息子たちは私の遺産がいつ転がり込んでくるかをうろうろ待つハゲタカばかりだ。クラウスの愚か者は金を湯水のように使い、一枚の金貨を売るのに二枚の金貨を捨てておる。それで金を稼げたなどと妄言を。エヴァは金の亡者だ。あやつは私を鶏か何かだと思っておる。死んだら殻にして出汁まで取る気だ。ルドルフの間抜けは女遊びばかり。ローザはどこの馬の骨ともわからん男の赤ん坊など産み寄って、ジェシカは無能で無学だ。ジョージには男としての器がない。バトラは後宮家の栄誉を自ら捨ておった愚か者だ。マリアなど見るのも汚らわしい。なぜだ、なぜに後宮の血はこうも無能なのか。私の築き上げた栄光を受け継ぐにふさわしい者はおらんのか。ああ、わかっておるとも。これがベアトリーチェの呪いであることもわかっておる。黄金の魔女め、それが私への復讐のつもりか。憎みたくば憎むがよい。逃げたければ逃げるがよい。逃がさぬ、逃がさぬ、逃がさぬ、逃がさぬ。お前は私のものだ。常に私の腕の中でなくてはならん。私の生涯のすべてなのだ。我が鳥かごにて永遠に私に、私だけに囁き続けるのだ。ベアトリーチ、なぜに微笑み返してはくれぬ。おおおベアトリーチ、うわ。
友よ。私は決心した。このままぼやき切った妖精を怠慢に過ごすことなどもはや耐えられはせん。この身に最後に吐するコインがあるならば、それを悪魔たちのルーレットに託してみたい。魔法の力はいつもかけるリスクで決まる。日本古来の呪術である牛の刻参りがそうであろう。7日間、儀式を目撃されてはならないというリスクを支払うからこそ魔力が宿る。困難なリスクが生じれば生じるほどに魔力は強く生じるのだ。神話に登場する数々の奇跡は天文学的リスクに奇跡的な低確率を得て成就した驚愕すべき魔力の結晶なのだと言える。モーゼが海を割ったのは神の奇跡ではない。蹂躙の計りに乗せられ、軍勢によって航海に追い詰められた絶体絶命のリスクが奇跡の魔力を生んだのだ。同じことが同じ規模で繰り返されようとも、再び海が割れることはないだろう。なぜならモーゼは力ある者たちのルーレットの麻生儀ナユタをかけたよりも多く存在する目の中に一つだけ刻まれた奇跡を見事引き寄せることができたからだ。その天文学的確率に勝利できる力、そう、奇跡をつかみ取る運気はすなわち魔力なのだ。強大な魔力を得るためには絶望的なリスクを背負わねばならぬ。魔力持たぬ者はそれを賭けでなく自暴自棄と呼ぼう。しかし真に魔力ある者はその奇跡をつかみ取り、神秘を成就させるのだ。もしも私にその魔力があるならば、私はその奇跡をつかみ取るだろう。生涯を費やした願いを実現できるだろう。もし私にその奇跡を手にする資格があったなら、おー、ベアトリーチェ、ベアトリーチェ、お前の愛くるしい笑顔をもう一度だけ見せてくれ。どれほどの月日を経ようとも、お前の面影が消えることはない。ただお前の微笑が見たい、それだけだ。お前から授かったものを全て返そう。あの日からの栄光を全てお前に返そう。富も名誉も黄金もいらぬ、お前に授かった全てを返そう。私はただお前の微笑が見たいだけなのだ。ご賞だ、ベアトリーチェ。おやあ諸君、当主様は具合が優れられないとのことだ。せっかくこうして1年ぶりの会合に集まってくれた諸君と昼食を共にできないことを非常に残念にしておられた。ゴーダ、ランチを始めてくれ。かしこまりました。それでは本日の昼食を始めさせていただきます。南條先生、そんなにお父様のお具合は悪いの？せめて顔くらい見せてくれてもいいわよね。体調というよりは機嫌ですな。こればかりはつける薬がありませんので。
おいおい、機嫌ってまたかよ。そりゃないぜ。こちとら、秋のクソ忙しい時期にスケジュール都合して、ご機嫌伺いに来てるんだ。それをよ。ふん。よかったじゃないか、ルドルフ。ご機嫌は伺えたんだ。それとも、不機嫌な親父殿を私に代わり、お前が説得して連れてきてくれるのかね。まさかな。夕食までにはその機嫌治りそうなの？クラウス兄さん。そんなことは知らんよ。親父殿に直接聞いてみるといい。もっとも声をかけない方が機嫌の治りは早いと思うがね。源氏さんだけだよ。爺様の機嫌を治せるのは情けないぜ。自分の親の機嫌を使用人に治させるんだからよ。ジェシカ、余計なことは言わなくていい。機嫌がうんぬんってことは病状はそんな悪くないんじゃねえの？元気がないってんならともかく、機嫌が悪いってのは少なくとも気はしっかりしてる証拠だぜ。おじい様は特に強い気力をお持ちだからね。でも体が必ずしもそれに伴えるとは限らないよ。去年からずっと余命3ヶ月って言われ続けてる。最初の診断が正しいならおじい様は気力だけで流られてるってことになる。気遣ってあげないといけないよ。